第6章絶好のチャンスやっていきます。7年目第6章ストーリーパート1/5課題を始める魔法省。またここに入り直すみたいな感じですね。もう責任者とは話したのか。人がちょっと配置が変わってるからね。今日もまた仕事だ。今日は会議ばっかりだったわ。じゃあやっていきましょう。またこの人か。よし、また会い。魔法省闇払い局の最初の課題を教えてくれ。やる気満々だな。よし、トンクスも僕もどんな課題をもらえるんだろうってずっと楽しみにしてるんだ。あんまりにも興奮して頭がクラクラしそうよ。もう闇の魔女を一人追跡したことがあるし、トンクスも僕もそういう課題をもらえないかって思ってるんだ。そういうのとは全く違う課題だな。もうエリックマンチとは会ったことがあるか。会ったというか引き止められたというか。こんにちは、闇魔術検知器はまだちゃんと機能してる？マンチ、マンチ、そんな風に呼ぶな。トンクス、元気があるのはいいが、もう少し落ち着くことも覚えないとダメだ。闇払いは常に警戒し、周囲に注意を払っていないといけない。感情を抑えないとできないことだ。常に警戒しろ、だったな。了解よ、常に警戒するわ。よし、本当に課題を受ける準備はいいか？かなり難しいぞ。僕たちならどんな課題でもやり抜けるよ、マットアイ。そうか。それなら最初の課題を言い渡す。マンチと一緒に訪問者の杖を登録してくれ。ああ、杖を登録する作業は嫌か、チョメ。もっと違う課題を期待してた。いや、楽しそうだと思う。まあ、正直、他のことを期待してたけどね。そうじゃないよ、マットアイ。ただ、もっと違う課題を期待してたんだ。私ももっと違う課題をもらえると思ってたわ。これには私も驚いてる。ほうきで飛ぶことを学ぶ前に、まずはほうきの持ち方を習う。それと同じだ、チョメ。まずは基本的なところから始めないとな。その例えよく使われるの？私は聞いたことないけど。君の言う通りだな、マットアイ。魔法省のことを学びたいなら、その中で行われる作業をいろいろと体験しないと。分かってくれて何よりだ。私はもう行かないといけないが、最後に一言だけ言いたいことがある、チョメ。私の分も周りに目を光らせておいてくれ。私の R に関する推測が正しいかもしれないからな。魔法省にスパイを送り込んでいるなら、慎重に動かないとダメだ。誰が信頼できるのかわからないうちはな。任せておいてくれ、マットアイ。忘れるな。怪しい動きがあったらすぐに私に知らせるんだ。他の誰にも言うな。うん、君だけに伝えるよ。よし、私は今から闇の魔女に関する手がかりを調査しに行く。あまりマンチを困らせるなよ。目立つ仕事とは言えないけど、マットアイが大事な仕事を任せてくれたってことに変わりない。そうだな、トンクス。そうよ、私たちが、どれだけうまく杖を登録できるか見せてやりましょう。話は終わったか？杖の登録はこっちだ。杖を登録して、伝票を保管して、証明書を見せてもらう。簡単な作業だ。僕たちに任せてください、ミスターマンチ。そのつもりだ。何かあったら、というか、何もないように頑張ってくれ。さあ、杖を登録するわよ。杖を登録する。1時間星3個で合格。誰だこの通りすがった女の人。ただの、登録してくれた人か。新規のお客、どんどん来るんだね。よし、また1枚伝票ができた。これはあなたに任せた方がいいかもしれない。わっちょめ、私がやったら何か壊しそうだから。結構スムーズじゃん。早いね。このやり方は正しくない気がする。マンチ、ちょめ、手伝って。結構いっぱい来るね、人。今日はあんまり作業がないみたいだな。いや、どんどん来てるよ。杖の登録って思ったよりも大変ね。大変だね、ほんと。少なくともこの後休憩ができるのか？子守させるならもっと給料を上げてほしいものだ。新人教育も大事だからな。よし、また1枚伝票ができた。これはあなたに任せた方がいいかもしれないわ、ちょめ。じゃあ、1時間だけどループ早いね。じゃあ、こうやってどんどんやっていきます。もう右上エネルギーも余ってるからね。どんな人が通ってるかっていうのを、こうやってずっとここで止めて観察しとくのもいいけど、多分ね、人もランダムでループなんだよな。だから、こんな感じでサクッと終わらせようと思います。はい。コインと星をゲットします。
よし、34本の杖を登録して目録に載せたぞ。魔法省に来る人全員の証明書もチェックしたわね。しかも君はまだ何も壊してない。それが一番驚きだわ。二人とも終わったか？終わったと思います。一人残らずチェックできているはずです。私たちの鋭い洞察力と感覚をかいくぐって入り込める人なんていないわ。そうか、わかった。君たちの次の課題は移動キー局だ。移動キー局？そこで何をすればいいんですか？知らないし、知りたくもない。アーサー・ウィーズリーを探せ。君の知り合いだから一緒に楽しく課題ができることだろうな。ありがとうございます、ミスター・マンチ。ありがとう。それじゃあまたね。また会わないことを願いたいがな。行こう、トンクス。次は移動キー局のミスター・ウィズリーだ。さあやっていきましょう。でも全然迷惑かけてなかったと思うんだけど、今回。移動キー局に行く。仕事で起用ができたんだ。それが片付いたら話そう。3時間待ちがあります。こんにちは、ミスター・ウィズリー。移動キー局に来ました。うわ、この窓、嵐ですか？すごいね。あ、ちょめ、また会えたな。ハリケーンじゃなくて、もっと穏やかな天候を背景に再会できたらよかったんだが。とにかく、さっきの君の質問だが、本来はこの窓は晴れの空を映しているべきなんだよ。でも普段は寝起きが悪くても、ハリケーンのおかげで一気に目が覚めるっていう人もいますよね。君は？ニンファドーラトンクスだね。すまないね。この窓に気を取られて、つい挨拶を忘れてしまったよ。いいんですよ、ミスターウィズリー。それから私のことはトンクスって呼んでください。わかったよ、トンクス。ミスターウィズリー、ミスターマンチから僕たちの次の課題はあなたがくれると聞いていたんですが。ああ、そうだった。移動キー局の職員の大半が出払ってるから、私が君たちに移動キーを見せることになったんだ。移動キーなら前に使ったことがあります。そうか、それならどうやって機能するかを重点的に話して。マグル道具不正使用取締役とどう関係あるかを話してあげよう。移動キーについてもっと学ぶ。8時間星5個で合格。やっていきましょう。嵐から。こんな窓じゃ誰も仕事に集中なんかできないぞ。音がやばいよな多分。移動キー局はありとあらゆる移動キーを管理維持してるんだ。魔法で消したりとかするのかな音。まさか移動キーについて学ぶとは思ってなかったけど結構楽しいな。メモ帳と羽ペンを持ってくるのを忘れたわ。興味深い情報があっても書き留められない。そうだよね。メモ帳大事だよな、本当。煙突ネットワークを使わなくてもいいように移動キーを手に入れておくべきね。移動キー大事だからな、本当。移動キーはマグルが手に取らないような地味な物体であることが多いんだ。他のところに飛ばされる可能性もあるけどね。窓のハリケーンがすごくて気が散るな。設定変えられたりとかしてたからな、前。すまない。窓のハリケーンのせいで気が散ってるんだ。同じことしか言わないな。ミスター・ウィズリーはすごく気が散ってる。それでも話してくれるのはありがたいね。トワイ・クロスがここを案内してくれた時は、この窓はお天気だった。そうだよ。なんか森林が綺麗だったよね、緑のね。こんな窓じゃ誰も仕事に集中なんかできないぞ。じゃあこれね、裏でね、星5個やっておきますね。こんな感じで。ありとあらゆる医療機を管理して維持してる。学ぶとは思わなかった。こんな感じでループになってるからね。メモ帳用意しとけばよかった。はい、コインをね、ゲットします。つまり、移動キーは、すまないね、二人とも。窓が悪天候を映してるから話に集中できないんだ。だからちょっと課題の内容を変えたいと思う。君たちには移動キーのことを学ぶ代わりに、この窓の天候を変えてもらいたい。そんなことさせてもらえるんですか、ミスター・ウィーズリー。ああ、もちろんだ。窓がハリケーンを映している状態じゃ、魔法省の職員も誰も仕事が手につかないからね。確かに、すごく気が散りますね。君たちの課題を変えても、アラスターは気にしないだろう。この窓を変える方が大事だ。一生懸命頑張ります、ミスター・ウィーズリー。景色だけじゃったらダメなのかな。大船に乗ったつもりで見ててください。私とチョメなら朝飯前ですから。ありがとう。まずは魔法ビル管理部の職員と話すといいだろう。以前魔法ビル管理部は上層部に昇給を要求するためにこんな風に窓を細工したらしいんだ。アドバイスをありがとうございます、ミスター・ウィーズリー。魔法ビル管理部は気難しそうだけど、窓の天候を変えるために話をしてきます。ああ、頼んだよ。率直な話し方をしたり、彼らの仕事ぶりを褒めたりすればすぐに要件を聞いてくれるはずだ。
あなたはどっちの話し方がいいと思う、チョメ。ストレートに話す、それともお世辞を言いながら話す。ストレートに決まってるだろう。ボロが出ちゃうよ。ストレートに話すべきだと思う。すぐに本題に入っちゃダメって決まりもないし。そうね、管理部の人と会ったらすぐに本題に入っちゃいましょう。前に窓がこんな感じになった時、ストレートに話をしたら魔法ビル管理部の一部の職員が怒ってしまったそうだよ。今回は怒らないといいね。なんか脅されたんだけど。よし、魔法ビル管理部の人にどうやってお願いするかも決まったし、早速行こう。頑張ってくれ。手助けできることがあったら遠慮なく言ってくれ。ああ、それからチャーリーに会ったら母さんからお弁当が届いてくって伝えてくれるかい？私のオフィスにあるんだ。はい、伝えておきます。ありがとうございます、ミスターウィーズリー。それじゃあこの魔法の窓の謎を解明するぞ。なんか楽しみになってきたね。すぐ行くってことだから待ち時間なしでお願い。よかった。魔法ビル管理部の魔法使いを見つける。ロビーに行けば管理部の魔法使いを見つけられるかもしれない。